12レース6号艇の石倉陽子選手です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。小島は昨年の6月以来ということになりました。今回は G1 レースで桐生純平選手が優勝戦2着だったエンジンを乗り継がれました。前傾乗った感じはいかがでしたか？直線は結構余裕がありますね。はい、記念の後1節空いていて、ここで気温の方がガクッと下がったんですけれども、もうそのままもらった状態で乗られたんですか？まずそのまま乗って、回りすぎてるからチルトを下げて、ちょうど、まあ、ちょうどいいぐらいですね。はい、ペラはそのままでチルトをゼロからマイナスにしてみてちょうどいいかなと。はい、はいはい、では近況上昇期ですけども、割といい感じの手応えではあったと。そうですね、先見としては全然いいですね。はい、この班の中での比較ですけども、森谷選手が伸び型のエンジンでしたけれども、はい、そんなに遜色ない感じですか？ちょっとあんまり周りを見てないのでよくわかんないですけど、はい、ご自身の体感としては他と足合わせした感じは結構いいです。はい、ではあとは初日に乗ってその日の気象条件と相談しながらと。そうですね、はい、微調整でいいと思います。ました。それでは一節間にかける意気込みをお願いします。はい、一生懸命走ります。応援してください。